はい、どうも皆さんこんにちは、ミザです。本日なんですけれども、グラブルチャンネルの方が公開されまして、キャラクターの最終上限解放、今月の最終上限解放キャラクターっていうのが発表されましたので、まあそういうのを見ていったりとか、他にもアップデートとかがあるみたいなんでね、そこら辺の方をチェックしていきたいなというふうに思います。よろしくお願いします。で、まあやっぱみんなが気になるところなんだけど、最終上限解放キャラクターの方が発表されました。 SSR です。SSR 前回がヤイヤで、前々回がアルルメイヤだったんだけれども、今回は SSR でサルナーン光が最終上限解放されます。イエーイ。結構サルナーン光の最終上限解放ってなんかえって思ったかもしれないけど、俺実はね結構サルナーン好きなんですよね。サルナーン一アビがすげえ強くなってて、味方全体に闇属性ダメージカット 70%、まあ、あのリリーみたいな感じに、リンリンリーンのリリーみたいな感じになってて、まあ、結構ダメカットとか、まあ、そういう防御的なキャラクターになってたんだけど、まあ、ここまでこういうキャラクターがですね最終上限解放されるとどうなるのかっていうのもちょっと気になるし、どんな風になるのかがすごい気になりますよね。ストーリーの方も面白くて、なんか泣ける内容になっているみたいな感じのことをグラブルチャンネルの方で言ってました。で、そして次、メインクエストが110章まで追加されます。まあ今まで107章まで追加されてたんだけど、108章から110章までを追加するみたいですね。これで、まあ、ファータグランデ編が終わって、今ナルグランデ編にいるんですけれども、ナルグランデ編が完結するみたいですね。で、最後までクリアするとルリアの歌が乗ったエンディングが流れると、まあ、どんな風に落ちるのか、まあ、どんな風に詰めるのか、次にどういう風に繋げていくのかっていうのがちょっと個人的には気になるところでありましたので、まあ、歌っていうのにも多分意味があるんでしょうね。歌を歌わなきゃいけないわけってやつがさ、へへみたいな感じでちょっと楽しみにしていきたいなというふうに思います。そして、4月22日1週間後ですかね、約1週間後に決戦星の古戦場が開催という、まあ、敵属性は闇で光属性有利ですよと、まあ、光属性のキャラクターを育てておきましょうっていうような感じですわな。で、あとサイドストーリー、うん、サイドストーリーの方で魔が散るとき狩ればとアイドルマスターサイド M 最高ファンタジーっていう2つのストーリーの方が追加されます。魔が散るとき狩ればっていうのはゼークのイベント、あの R キャラに多分みんな持ってるんじゃないか、結構持ってる人多いと思うんだけど、ゼークっていうキャラクター、中二病キャラクターですね。まあ、中二病じゃなくて本当にやばいんだけど、あのグラブルっていう漫画の方では中二病キャラでやってるゼヘクくんが、加入するはず。 SR のキャラクターで、アイドルマスターサイド M っていうのは、まあ、あのアイドルマスターの男版のやつなんですけれども、キャラクターがねアイドルマスターサイド M の方は結構強かったはず。魔が散るとき彼はねかなり昔のイベントだから、多分キャラクター性能はちょっと昔のものになってんじゃないかなっていうふうに思うんだけれども、2つのサイドストーリーが追加されるっていうことで、まあキャラクターが埋まる分ですね、戦力の増強になるんじゃないかなっていうふうに思います。ゲームに関してはそんぐらいで、あとはですねミニアルバムのパラダイスロストが配信中。皆さん iTunes でですね、あのパラダイスロスト、これはアルティメットバハムートの曲だっけ、違うわ、あのどうして空は青いのかのボスバトルだ、そうそうそう、あのその時の曲のパラダイスロストっていうのが発売されたんですけれども、 iTunes ストアでですね確か3位だったかな、全体売上3位アルバム売上1位みたいな。で、全体売上1位とかは米津玄師のレモンとかだから、さすがに米津玄師には勝てねえよ。3位とかだったみたいで、すごい人気だったみたいですね。やめておきます。まあそんな感じで、ミニアルバムのパラダイスロストとかが配信されてたりとか、よろずやシェロとかが開催されてたりするので、まあそういうのも行ってみてはいかがでしょうかみたいな、5月12日から始まるんで、よろずやシェロ来てはいかがですかみたいな感じの、リアルイベントの宣伝とかがあって終了って感じですね。まあ、やっぱ気になるところとしてはサルナーンだよね。サルナーン最終上限解放で、あ、どうなるんだろう。古戦場前にしてほしいですけど、なるんかな。古戦場前にはさすがにならなさそうな気はしますけどね。多分月末になると思うんだけど、次の光より古戦場とかでもしかしたら使うかもしれないね。ちょっと内容気にしたいよね。あのアルルメイヤとかも4アビリティ追加ですげえ使いやすくなったから、もしかしたら意外や意外強くなるかもしれないですよ。期待ですね。という感じで、グラブルチャンネルの方が更新されてたので、見てみましたよというような動画でございました。皆さんの参考になれば幸いです。それじゃあ、またお会いしましょう。